この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。皆様新年明けましておめでとうございます。大林浩司歌旅今日の夜、今年もですねスタッフ一同力を込めて一生懸命皆様に喜んでいただける番組作りに精進し努めてまいります。応援をよろしくお願いいたします。思い出とともに未来をつなぐ幸せのジュエリー、金プラチナブランド品、京都一番の高価買取を目指す。当店にまずお電話ください。大林浩司歌旅今日の夜、今年の第1回目のご出演はラコさん、そして草笛史郎さんでございます。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。本年もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。もうありきたりなね、質問でございますけれども、今年の抱負を聞かせてください。ラコさんから。はい、去年から温めてましたね、永遠の地球という歌があるんですけどね、はい、それを私の鹿児島県肝付町のご当地ソングとして使っていただけることになりましたね。はい、それでこれから歌仲間の皆様にね、はい、また鹿児島へ行って力を貸していただけたらなと思っています。はい、ふるさとの歌ということですね。はい、そうです。ラコさんのね。はい、はいはい、じゃあ続いて草笛さん。私も今年は新曲をねちょっと出したいなと思っておりますんでね、またそれに向けて頑張りたいと思います。そうですね、歌手の皆様ね、なんか去年1年間はちょっとお休みいう感じのね、はい、なってしまいましたから、どんどんと皆さん新曲を出して、前へ進んでいくという、そんな感じがいたしますが、はい、さあ、今日のですね曲をじゃあ聞かせていただきたいと思いますが、私がトップバッターを務めさせていただきます。僕の歌で義経のポエム、をお聞きいただきたいと思います。そしてラコさんは先ほどのお話にありました永遠の地球。はい、さあ続いて草笛さんでございますが、はい、ひばりさん作詞の雑草の歌という曲をね。雑草の歌はひばりさんの作詞ですか。そうなんですよ。それでは3曲、ね、続けてお楽しみいただければと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。お願いします。お願いだからここで別れて。
私たちの夢、空に浮かぶ星の輝き、銀河の彼方に飛び立つロケット、耳を澄ませば聞こえてくるよ風の声、海の声、キラリキラリキラキラ、思い出そう思い出そう、人との触れ合い、私たちの町、緑育む土のぬくもり、一つの星が生まれた奇跡、永遠につなげる命のバトン、鳥の声、水の声、キラリ
私のこの体の中では日本に生まれた古い血が流れています。そんな人間の少なくなった今日でもお天道様だけは私を照らしてくれました。私冒頭に3曲と申し上げましたが、もう1曲私歌わせていただきたいと思います。まあ今年の私の抱負といいますか願いですね、やっぱり景気回復なんですよね。ということで、長年可愛がっていただいております松平健さんの曲から松健の大繁盛という縁起のいい歌を最後に聴いていただこうと思います。花は咲き乱れ金粉が流れます。高荒船七福神乗せてやってきた。こまで鳥が飛び狂い錦鯉が残ります。そして大繁盛の風が吹く番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。